今回は公園でマイクロドローンを練習します。この日は風が強めで時折突風も吹いていました。操縦があまり上手くないのと風に煽られるので映像酔いに注意してみていただければと思います。本当はまっすぐ飛ばして奥のポールもくぐる予定でしたが、経路が曲がってくぐれませんでした。まぐれでロープにぶつからずに飛ばせました。ドローンレースに出場している方は今のようなところを正確にぶつからず飛ばすことができるようなので、すごい操縦技術ですね。
はゴーグルの映像です。機体の姿勢を水平に保つアングルモードで飛ばしていますが、機体の傾きが制限されるため風があるとあっという間に流されます。エアモードにすると機体の傾きに制限がなくなるので操縦は難しくなるものの、